レンジで簡単ダブルチーズポテトグラタンを作っていきます。じゃがいも2つ分の皮と芽を取ったら乱切りします。耐熱容器へ移したらふんわりラップして600ワット6分チン。取り出したらコンソメの素大さじ2分の1、牛乳大さじ3、粉チーズ大さじ2を投入し、全体をかき混ぜたらとろけるチーズをたっぷり振りかけ、トースターで焦げ目をつけます。仕上げに青のりっぽく見えるパセリを振りかけて完成。書籍発売中です。